こんな時間か。なんだか落ち着かないみたいね。え？そんなことないよ。すげえ仕事に集中してるし。うん。行ってきてあげたら？お店なら私が見ててあげるから。いいの？あ、でも。大丈夫よ。今日はまだお酒飲んでないし。まだってことは飲むつもりだった。ピクセル君が戻ってきたらいただくわ。それじゃあ。ちょっとだけ羨ましいかな。さて、お料理なんて久しぶりだけど大丈夫よね。何？ティファナさんの手料理だと？こんな幸運があっていいのか。俺、他のみんなにも教えてくる。相変わらずすごいゾウですな。こりゃ正面から入るのは無理か。ホムちゃん、そっち終わった？申し訳ありません。あと30分ほどかかると思われます。そっか、じゃあ手伝うよ。急いで終わらせちゃおう。いえ、マスターを手伝うのがホムの役目です。いいからいいから、それ終わったらちょっとだけ休憩しようね。生きてるか？その声、ピクセ君？ご飯持ってきてくれたの？第一声がご飯って、俺はお前の飼育係かよ。だって忙しくて昨日から何にも食べてないんだもん。上がって上がって。じゃあちょっと台所借りるぞ。あ、お前は仕事してていいからな。はい。こうして見ているとどちらが主婦かよくわかりません。あ、なんか言った？ホムちゃん。なんでもありません。食事ができるまで作業を続けましょう。あ、よし、もう一頑張りするぞ。